こんにちは、ありがともみです。今日はクリスマスイブですということで、今回はクリスマスケーキをオペラにあるセドリック・グロレのお店に取りに来ました。今からケーキを取りに行きたいと思います。今ケーキを受け取ってきました。こんな感じです。今夜食べるのが楽しみです。で今からなんですけれども、せっかくちょっとオペラに来たので、オペラの近くにギャラリア・ラファイエットデパートがあるので、中のクリスマスデコレーションをもし空いてたら見に行こうかなって思っています。今から少し歩いてみたいと思います。オペラ座に着きました。やっぱりいつ見ても外観がすごい素敵です。今からもう少しまっすぐ歩いてギャラリア・ラファイエットに向かいたいと思います。ラファイエットのクリスマスデコレーションに到着しました。今からお見せします。ということで、クリスマスディナーの買い出しをするためにパリの7区にあるボンマルシェの食料品館グランエピスリーに来ました。今から中に入ってお買い物をしたいと思います。行ってみましょう。はい、今自宅からビデオを撮ってるんですけれども、実は、先ほどボンマルシェでお買い物をしますって言ったんですけれども、その前後に iPhone を盗まれてしまいました。ということで今急いで家に帰ってきて、全部ブロックしてもう使えないようにはしたんですけれども、4年パリに住んでるんですけど、今まで携帯盗まれたことがなかったので、結構今すごい落ち込んでいます。ということで今日はクリスマスイブなので料理を作る予定だったんですけれども、ちょっとテンションが下がりすぎてしまったので、今日はお寿司を頼みました。ということで今からお寿司パーティーをしたいと思います。頼んだお寿司です。今からいただきたいと思います。いただきます。いただきます。お寿司美味しいです。まだちょっと元気が出ませんが、お寿司大好きなのでちょっと元気出したいと思います。はい、こんにちは。今日は12月25日クリスマスですということでね、ちょっと昨日はテンションが下がりすぎてしまって、夕飯を作る予定だったんですけども、夕飯を作らずにデリバリーをちょっとしてしまったので反省しています。それでも許してくれた彼に感謝なんですけども、今日は、まだねやっぱり落ち込んでるんですけど、ちょっとだけねテンションも戻ってきたので、今日こそクリスマスディナーを簡単に作ろうかなって思っています。今日作ろうと思っているのが、よく我が家で作る鴨肉のソテーとじゃがいものソテーを作りたいと思います。鴨肉のソテーというか鴨肉のグリルなんですけども、鴨肉のグリルはフランスでマグレカナーって呼ばれているもので、鴨肉を低温調理したものなんですけれども、すごい簡単に作れて、なおかつとってもシンプルで美味しいのでよく作るメニューなんですけれども、ちょっとクリスマスっていう感じではないんですけども、彼が今日は鴨肉のグリルがいいということなので、今日はちょっとそちらを夕飯に作っていきたいと思います。でまずはじゃがいものソテーを作っていきたいと思いますので、これからじゃがいもを切ってちょっと水につけていきたいと思います。それでは始めていきます。
今からじゃがいもを切っていきたいと思います。じゃがいもはなるべく同じ大きさに切っていくと後で調理する時に楽なので、もうなんか適当な大きさに切って一口サイズの感じで、なんとなくこれぐらいの一口サイズの大きさに切っていきます。なんかちょうど空いている容器がなかったのでお鍋に入れちゃってるんですけど、こんな感じでじゃがいもはお水につけておきます。次に鴨肉の下準備をしていきたいと思います。こちらが鴨肉です。まずは下準備としてこの白いこの筋などいらない部分を取り除いていきます。もうなんか本当に簡単に白くなっているところをこういう感じで軽くで大丈夫なので切っていきます。もうこの下準備でこの白いところを取るか取らないで結構食感というか味が変わるんですよね。なのでいつも下準備は丁寧にしています。これもね膜みたいなものがあるので切っていきます。切り終わったら反対側にしてこのように線を入れていきます。あまりね深く入れすぎないで大丈夫です。これで下準備は終わりです。今からポテトのソテーを作っていきます。結構多めに入れたんですけども、次にオリーブオイルを入れます。もうねオリーブオイルは結構たっぷりめに入れてしまいます。はい、それで火をつけます。中火より少し強めぐらいでまず温めていきます。少しずつ温まってきたらポテトを入れます。でお好みなんですけど、彼がすごいガーリックが好きなのでちょっと包丁で潰したこんな感じのガーリックをバーッと一緒に入れちゃいます。ちょっと火が通るぐらいまで少し炒めていきます。今10分ぐらいソテーしたんですけども、この後は蒸し焼きにしていくので蓋をつけていきます。実はまだちょっと蓋を変えていないので今アルミホイルをつけてしまったんですけども、蓋をしていただいてちょっと弱火にしてこのまま15分20分放置していきます。で途中で焦げていないかだけをチェックしてください。ポテトは塩コショウを最後に振ったら完成です。今から鴨肉を焼いていきたいと思います。鴨肉は両面に塩コショウをつけました。今からフライパンに皮側を下にして焼いていきたいと思います。こちらは乗せる時は油は一切使わずにこの鴨肉の皮の油を溶かしてそちらの油を使って焼いていきます。温度は最初は中火ぐらいで油が溶け出したらもう弱火にしてじっくり焼いていきたいと思います。このように出てきた油をスプーンですくってこのように表面にのせていきます。そうするとじっくり中はレアでいい焼き加減に焼くことができるんです。でこちらの裏面がじっくり焼けるまで出てきた油を上にのせていく作業を続けてみてください。裏面がいい感じに焼けてきたので今からひっくり返します。ひっくり返しました。いい感じに焼けています。このままもう少し焼いていきます。はい、いい感じに焼けました。今から切って中を確認したいと思います。はい、今から切っていきます。おー、いい感じです。ちょうどいい感じのレアな感じになりました。こちらで完成です。はい、こんな感じで鴨肉のマグレカナーとポテトのソテーが完成しました。今からいただきます。いただきます。C'est bon? Très bon, délicieux. デリシューだそうです。デザートは昨日買ってきたセドリックグロレのケーキです。じゃーん、かわいい。今回はブッシュドノエルのバニラ味をオーダーしました。今からゆっくり切っていきます。中はチョコレートクリームが入っています。美味しそうです。いただきます。はい、ということで今回の Vlog いかがでしたか？今回はちょっと iPhone を盗まれたりしてしまってテンションが下がりすぎてしまったりもしたんですけれども、美味しいケーキも食べれて彼に言われたんですけど健康ですしお腹の中にいる子も健康なので、家族が一番大事だから携帯なんてどうでもいいんだよっていう風に言われました。何より携帯を取られただけでまだマシだったかなって思いました。大事に至らずに良かったです。でもパリが本当に今治安が悪くなっているので皆様もパリにいらっしゃる際には十分お気をつけくださいませ。ということで今回もご覧いただきまして本当にありがとうございました。よかったらいいねを、ラブなら登録をぜひよろしくお願いいたします。それではまた次回。アビアント。